ちょっとシル君が痩せちゃってるんで、シル君には半生をあげてます。半分カリカリと半分柔らかいのあげてます。やっぱり柔らかいのは美味しいみたいで、磯辺もこっちのを食べてきます。これのおかげで、これのおかげで磯辺と仲良くなってます。白米もよく食べます。ちょっとほら痩せこけちゃってるからね。いいよ、おいで、おいで磯。磯、シル君多分向こうで食べてます。もうキッズそこじゃないの。やったね、餌付け作戦大成功ですね。これで白米と磯辺は仲良しになりました、僕とね。